バイオサイエンスデータベースセンターの串田と申します。よろしくお願いいたします。で、私が紹介するのはですね、 NBDC という組織の紹介をさせていただきまして、あとそれで、そこで提供しておりますサービスについていくつか紹介するということで、皆さんのですね、いくつかその例えばタンパク質関係の立体構造の予測であるとか、発現解析というご要望があったものについてはその後の方で、各、講師の先生からお話をさせていただきたいと思います。で、私のちょっと全体の話を含めて最初に、させていただきます。で、まず始める前なんですけども、アジャックス・アワというような、タイトルで、このと、データベースの講習会を、今回開かせていただくことになりました。それでですね、ページの方は、ここにですね、実はそのプログラム等があるページがあって、Google 検索等で、MOTDB、MOTDB、アワというようなことでちょっと検索していただくと、多分トップにこのページが出てくると思います。で、実はそこにですね、プログラムの内容があって、今ちょっと入れ替わりましたけども、プログラムの内容と、あと、その各講義の中で使うですね、資料とかデータベース。で、今回は、喜城先生のと、時松先生のは、配布資料ということになってますけども、その NBDC の紹介のところは、こちらに資料が置いてありますので、講習会が終わった後でも構わないので、ダウンロードできるような PDF の形で置いてあるので、それを使いください。あと、小野先生のはちょっとこれまだ反映してないんですけども、小野先生の方は、こちらの方に多分クリッカブルの形になっていて、実際にその講習で使うページの方に飛べるようになっていると思うので、そちらを、実際の各講義の時には見ていただくって形になります。ここのページ開かない方っていらっしゃいますか？わからない方、 MOTDB、スペースアワとやると多分一番上に Google 検索なんか出てくると思うんですけども、そうするとこのページが出てくるかと思います。大丈夫ですか？で、これまた何度か戻って、来ることもあるので、わからない方あったら、またその都度、教えてください。で、まず統合データベースの遠隔について、ざっとご紹介をします。で、我が国の統合データベースの遠隔ということを紹介しますけども、2000年ぐらいから、2000年の、11月になってますけども、科学技術会議で、ゲノム情報科学における我が国の戦略についてということで、人材の育成であるとかデータベースの構築であるとか情報解析技術開発の3つの観点から推進戦略が提案をされまして、それを受けまして2001年の4月に JST 科学振興機構、当時は科学振興事業団と言ってたと思うんですけども、そこにインフォマティクス推進センターBIRDというような組織ができました。で、その後2004年に科学技術学術審議会のライフサイエンス委員会で、より具体的にですね、戦略委員会の設置であるとかポータルサイトの構築、統合データベースための技術開発、人材育成を緊急に取り組む課題として提言がありまして、それを受けまして2006年に、情報システム研究機構を中核とします統合データベースプロジェクトが、開始しました。で、同時にですね、各省の方でも、統合データベースのプロジェクトが進みまして、農水省でありますとか経産省でも、進んでいったということになります。で、その後2008年に、総合科学技術会議の統合データベースタスクフォースにおきまして、統合データベース、タスクフォース報告書というのが出まして、 DBCLS、情報システム、研究機構の下でできた、組織なんですけども、そこと、先に2001年にできましたこの、BIRDの組織が、一体化して、動いていくことになりまして、一番下になりますけども2011年に、JST に NBDC という、バイオサイエンスデータベースセンターというような組織ができて、
今は、そこが、まとめ役と なりまして我が国のデータベースの統合の、取り組みをしているということになります。でそしたらデータベースというかデータを、共有することの意義なんですけども、一言で言ってしまうと国などの公的資金を投じて得られたデータなので国民が等しく平等に使うべきものであるというようなことになるわけです。ちょっと具体的にもう少し見ていくとそのために研究結果の再現性や透明性の確保であるとか重複研究とか投資の軽減研究イノベーションの加速新しい技術、特に大量データに対するマイニング技術の開発の促進教育の向上共同研究の促進というような立場からことからですねデータ共有を進めていく必要があるだろうということになるわけです。で JST とその NBDC について、その、取り組みについて、簡単にご紹介しますけども、JST と聞くと皆さんファンディング機関というふうなイメージを持っておられるかと思いますけども、もうちょっと詳しく説明をすると、特にそのイノベーションといったことに注目して私どもは、戦略立案をしております。でまたそのイノベーションに関係する創出の推進ということで、いろんなテーマここに挙げられているテーマにおきまして、いろんなファンディングをしているということがあります。で3番目としまして、科学技術イノベーション創出のための基盤形成ということでそこで一番のところで赤で囲ってありますけども科学技術情報知識のインフラの構築という中で私どもの、その、バイオサイエンスデータベースセンターライフサイエンス分野におけますデータベースの統合の取り組みが、あるわけです。でもう少しそのバイオサイエンスデータベースセンターの、取り組みについてご紹介しますと先ほど申しました通り2011年に、設立されまして、ミッションとしましては、データベース研究、開発戦略の立案データベースの充実、その中には、省庁間のですねデータベースの統合であるとかデータベース統合のための基盤技術の開発あとファンディングプログラムということで、今やっているのはですね分野別、生物種別の、データベースの統合を進めていって、その後そのまた全体の統合を進めていくというような取り組みをしています。あとは、データベースの公開、ポータルサイトと、ポータルサイト等を立ち上げましてそこで各サービスの提供をしているということになります。あと国際連携というようないろんな取り組みをしております。でこれは皆さんにお配りしたパンフレットにもあると思うんですけども右の方に顔写真があってあるものはその各分野におけるデータベースの統合を進めているということで大体10課題ぐらいあるかと思うんですけども各分野において、その、リーダーの先生に、データベースの統合を進めていただいているということになります。で次にですね、ライフサイエンス分野におけるデータベースに対する要望を、これまでいくつかちょっと皆さんからご意見を伺ってですねそれについてまとめて、またそれに対して、我々がどういう対策を取っているのかということをご紹介します。まず1番目なんですけども、どんなデータベースがどこにあるのかよくわからないと、どっかでこういう研究をしているはずだけどもその成果がどこにあるかわからない、欲しいデータが実際にもう、あるのかどうなのかわからない公開しているかしてないのかもわからないということです。で2番目は複数のデータベースを横断的に検索できないかと書いてあります。これはどういうことかというとデータベースを使うときに、それぞれ、一つのデータベースで研究が全部済んでしまうってことは、今のライフサイエンスの研究分野ではなかなかそううまくはいかない。いくつかのデータベースを行き渡って、その情報を収集するってことが必要になってくるかと思うんですけども、それぞれデータベースの使い方が違うってその、それぞれについてデータベースの使い方を、勉強しなきゃいけないっていうのは非常に手間がかかるということなので、もう少し一括にですね例えばキーワード検索の窓口を設けてやって、横断的にデータベースを横断的に検索ができないかということです。で3番目としましてはデータのセットの取得をで、データセットを取得できないか。でこれは、自分が持っているデータ等について例えば他のデータベースから
データを取って、そのまた自分の結果と、固めてですね、まとめて解析に使いたい場合に、本当にそのデータベースのデータを使っていいのかどうなのかということは、権利の問題とかよくわからないというようなことがあるかと思います。そこで我々は、それぞれに対して、1番目としましては、データベースのカタログというのを作りまして、どこにどんなデータベースがあるか分かりやすくしています。で、2番目としまして、データベースを横断的に検索するためのデータベースの一括検索、というのものを、用意しています。また、データのセットを、丸ごと使いたいという場合もあるかと思うので、データの一括のダウンロードのサービスといったものを、設けています。で、さらにそのデータを利用する際の問題点、もう少しちょっと踏み込んで見ていきますと、どのようなデータが入っているのか、多種多様なデータがあって、そのデータの説明が、記述がですね、バラバラであったり、あるいはなかったりして、実際にデータの中身を見てみないとよくわからないというようなことが、あったりする。あるいは、求められているデータが入っているか、使いたいデータが、見つからない。また、どのように使ってよいのか、先ほどちょっと言いましたように、利用の条件がどうなのか、使用料がどれくらいかかるのか、実際にフリーに使えるのかどうなのか、論文でどう使う場合にどういうふうに使ったらいいのかというような問題に対して、我々はまた個々に、例えば、どこにどういったデータ、データベースの中身が、実際にデータをの中身まで見に行かなくても分かるように、そのメタデータというデータの説明の、情報を標準化しています。データのフォーマットの標準と書いてありますけども、このデータベースがどういったデータベースなのか、どういった生物書対象としているものなのか、どういった研究分野で使われているものなのかといったようなことを、説明の文章をデータベースにつけてやるというようなことをしています。していますというか、皆さんにデータベースを作られる方に、そういった情報をつけていただくように、求めているということになります。また、せっかくその研究されたものが、うまくその公開されていないというようなこともある、あるいはその、研究のプロジェクトが終わってしまった後に、そのデータの公開が滞ってしまったりもなくな、やらなくなってしまったりというようなことがないように、研究において、そのデータベースを、例えば NBDC で預かって公開をするというようなことをもしております。またどのように使ってわからないという問題に対しては、利用条件の標準化というのをやはりやっています。で、これについては後から、この後紹介しますけども、クリエイティブコモンズという利用許諾の、を使ってですね、データベースに対してどういった使用条件で使えるのかということを、分かりやすく、標準化した形で、つけるというようなことを進めています。で、これがこのクリエイティブコモンズの説明になりますけども、これは例えば、インターネットの、ページを見ていくと、そのサービスとかコンテンツの中で、特にその、この下にあるような記号を見たことがあるかと思うんですけども、私の取り組みの中でも、各ライフサイエンス系のデータベースに対して、このような記号をつけて、データベースの再利用とか共有を進めることを、しています。で、このクリエイティブコモンの見方なんですけども、このように4つの記号の組み合わせで、6種類の利用条件を、選択することができるようになっていまして、例えばこの左端にあるものがですね、非常に利用条件がその緩いもの、比較的自由に使えるもので、右端にあるものが、ちょっと縛りがきついものということになります。例えば左足にあるもの、これは CC 倍、ちょっと小さいんですけども、CC 倍というような表示になっていて、これは、その著作物というか作品を、二次利用する際に、そのクレジットの明記、表記を、求めている作品に、データベースになります。で、逆にその右端の方にあるもの、一番その厳しい、ものなんですけども、これは CC by NC、ND と言います。で、この絵の組み合わせで言いますと、
まず、表示の義務があると、要はクレジットを明記する。で、次に非営利に限る。そして、まあ、改変を認めないというような、まあ、いろんなその段階があるわけなんですけども、このマークを使って各データベースにこのマークをつけて利用者が、どういった条件で使えるのかということを分かりやすくすることを今進めています。で、実際に NBDC が、行っているそのデータベースの共有化におきましては、共有化を進める取り組みにおきましては、CC by SA といったものであるとか、 CC by といったもの、あるいはパブリックドメインといって、全くその利用条件がないものといった、この3つの段階のものを、各データベースにつけて、データベース、データの共有を進めているということに、しています。で、上のところ CC by SA といったもちょっと紹介がしてなかったんですけども、これは、クレジットの表示する明記するといったことと ともに、このデータベースを利用したときに、その二次性生物を作ったときに、やはり同じような、この利用許諾 CC by SA の形でその二次性生物についても、公開を進めるというような再配をするというような条件になっています。で、このあと、実際に、NBDC が、提供していますサービスについて、いくつか紹介を進めていきたいと思います。で、この NBDC がこれあの、ポータルサイト、私どものホームページの一番トップページになって、ポータルサイトになっているわけなんですけども、このページに行くためには右上に URL が書いてありますけども、実際には、Google 検索で NBDC とタイピングしてもらうと、最初に多分出てくると思います。で、まずそのページを、開けるかどうか、見てください。開けますか？あの、いけない方っていらっしゃいますか？はい。まあ、今回紹介するのは特に、先ほど最初の方で紹介しましたデータベースの所在の情報が上がるデータベースのカタログ、データベースの一括検索、データベースの、データの一括ダウンロードのサービスについて、まあ、ご紹介をします。で、まあ、それぞれまず順番にですね、一つ一つ紹介していくことにしたいと思います。で、まず先ほど最初に言いましたそのデータベースの要望のところで、どこにどんなデータベースがあるかわからないということでデータベースのカタログを作っているという話をしましたけども、そのカタログサービスについてご紹介をします。で、そのカタログの正式名称としましてはインテグバイオデータベースカタログと名前を付けています。で、これはそのこの名前の由来ですけども、インテグレーションというようなこととバイオという言葉を使った造語になっています。で、そのカタログについては、国内外のデータベースを対象にしまして、その所在の情報であるとか、先ほど言いましたそのデータベースの説明の文章のカタログを作っています。で、現在データベースは、国内外合わせて1800件以上のデータベースのカタログ、まあ、電話帳みたいなものなんですけどもを作っています。で、そのうち国内のものが900件以上です。で、その各データベースに対してそのデータベースがどういったものであるのかってことが分かるような、メタ情報という言い方がされますけども、その説明の情報としてデータベースの名前であるとか URL であるとか運用機関名、生物種、まあ、その他、簡単な説明の文章をつけるというようなことをしています。で、あとデータベースを検索するためにキーワード検索ができたり、あるいはカタログリーから絞り込むができるような機能を持っています。で、あとちょっとこれ誤解しないでほしいんですけども、記述項目がダウンロード可能と書いてあります。これはあの個々のデータベースのダウンロードが可能ってことではなくて、データベースの私ども作っているカタログの情報をダウンロードするようなことが
CC0 のライセンス、要はパブリックドメインという形で、特にその利用条件を求めない形で、データを配布しています。でデータベースカタログの入り口なんですけども、先ほど見ていただいた NBDC のポータルサイトの、左の方の上にインテグバイオデータベースカタログってあるのがものがあるので、それをクリックしていただくと、まあ、こういったページが開かれるかと思います。ちょっと若干その画面の方が古いんですけども、いくつか、追加されているものがあるかもしれません。で、まあ、ざっと見ていただくと、左の方が、この検索の絞り込みの、機能を持っているものでして、真ん中が、まあ、見ていただけば分かると思うんですけども、データベースの一覧で、右の方が、新着情報であるとか更新の履歴であるとか、このデータベースのカタログの情報をダウンロードすることができるところがあったり、あと関連リンク集というものがあります。じゃあ実際に、まあ、あのデータベース今1300件あるんですけども、それを、自分の必要なデータベースをどのように見つけに行くのかってことをちょっと、お見せしたいと思います。でちょっとこれ今スライドでちょっとお見せしますけども、まず例えばウイルスに関係しているデータベースが1374件の中にどれだけあるかというと、ここに47件とありますけども、これをクリックすると、まあ、ウイルスのデータベース47件に絞り込まれたものが真ん中の画面に表示されます。で今ウイルスで絞り込んでるんですけども、その絞り込みを解除したいときには、左の上の方に全条件を、リセットという文字があるので、これをクリックすると、まあ、元に戻って1374件になります。で、まあ、データベース今、一つの画面で、まあ、何件が出てるかと思うんですけども、次のページに行きたいときには、まあ、あの分かると思いますけど、例えば2番を押すと次のページに行って、まあ、その中の個々のデータベースの中身を、データベースのカタログの中身を見てみますと、今この画面では、上から3番目に NBDC、人データベースというのがあるので、それを使ってご紹介しますけども、皆様興味のあるものについて見ていただいても構いません。でこの画面では、人データベースを使ってそのカタログの中にどういった情報があるのかをご紹介します。でここでですね、まず今ここにサムネイルのこの、絵があったり、あと人データベースで今囲ってあるところがありますけども、それをクリックすると、オリジナルのサイト、人データベースのオリジナルのサイトに飛ぶことができます。で一方ですね、左の下の方に詳細へという文字があるんですけども、そこをクリックするとそのカタログに収められている NBTC 人データベースの情報を見ることができます。で、見てもらうと分かるように、これが、そのデータベースについて我々がまとめている説明の情報、メタ情報になります。でそこには先ほど申し上げましたように、データベースの名前であるとか運用機関であるとか整備士であるとか、そのデータベースの簡単な説明の文章がついています。でこのダウンロードする場合には、この右の方にダウンロードというボタンが、文字があるので、そこを、選んでいただくと、まあ、2種類の形式、SGIS の形と UTF-8 というその文字コードの違うタイプの、もの、まあ、内容は同じものなんですけども、2種類用意しています。でこれはその、例えば、Excel で、まあ、表形式にデータが入っている形にな、まあ、CSV という形になっているので、まあ、カンマ区切りの、情報で、区切りで情報が入っているわけなんですけども、例えば Excel を使っている方の場合には UTF-8 だと多分うまく開けない、そのままだったらうまく開けなかったりする場合には SGIS を使っていただければいいんですけども、まあ、ちょっと2種類同じ内容のものを用意しています。であと大事なところなんですけども、このカタログの利用許諾といったものをもう一度確認していただきたいんですけども、まあ、パブリックドメインという形でついています。これは、特に、
クレジット表記するとか、そういった条件がなしで皆さん自由に使っていただける、データベースであるというようなことを示しているわけです。じゃあ、簡単に実習というちょっと、練習の問題を用意したんですけども、例えば人の健康あるいは疾患に関係するデータベースはカタログの中にどのだけあるのか、でそのうち国内で生成されたデータベースはいくつあるのか、そのうち実際に稼働しているものがいくつあるのか、でその記述項目をダウンロードして Excel をで開くといったことのうち、1、2、3番ぐらいですね、まず最初に見ていこうと思います。で実際は分かる人はどんどん進んでいただいてもいいんですけども、画面上では、画面の方でちょっと私の方が操作をするので、それを見ていただければいいかと思います。でまず絞り込みは先ほど申し上げました通り、ここの左の画面のところに、生物種の絞り込みのところがあるので、例えば人の場合には人を選択してもらうと、これはその選択した後なんですけども77件にも絞り込まれているということになっています。でさらに、健康とか疾患に関係するデータベースを絞り込むわけなんですけども、多分画面を今のままで見ていただいてもその健康とか疾患に関係する項目っていうのが、ないかと思うんですけども、実際にはここのところで、この左のところにですね、ちょっと下の方見ていただく と、別の項目についても情報が入っていて、例えば今これ実際にカタログの方見に行ってるんですけども、その、下の方にカテゴリーっていうのが多分あるのかな、ここを開いてもらうと健康疾患といったものが237件ある、最初に例えば人に絞り込んで、健康疾患と、ちょっと、データの方が、増えていたりするので、パワーポイントの資料と若干ちょっと違っている点もありますけども、この、分類の言葉を使ってデータベースの、絞り込みができるようになっています。でその後データベースをダウンロードする際には、先ほど、見ていただいた右端の方にダウンロードというボタンがあるので、ここで、必要な形のものを、開いてみていただくということになります。であと一つ忘れてたんですけど飛ばしてしまいましたが、現在運用されているデータベースはいくつかということなんですけども、そこにその稼働状況といった項目があるので、そこで稼働中というものを選ぶと、データベースが引き続きその公開されている、提供されているものがにさらに絞り込むことができるわけです。でこれは実際にその、データベースの方に自動に見に行って、ちゃんと返ってくるかどうかというのを、確認をして、最新の情報が反映されているというものになります。で以上がカタログサービスですが、これは各自また見ていただいて必要なものを探すときに使っていただければというふうに思います。で必ずそのときにその先ほど言ったそのダウンロードするとかですね、利用許諾については実はその今カタログの中では個々のデータベースについての、利用許諾の情報は、ちょっとまだついていません。ちょっと将来的につけるかどうか分かりませんけども、各データベースの利用許諾については、その各データベースの方に見に行って確認をしていただくといったことを、お願いをしております。ちょっと早いですけども、次に行きます。で次はそのデータベースの一括検索
複数のデータベースに対して横断的にデータベースを検索することができる窓口といいますか、そのインターフェースを私ども作っています。でそれは私どもその名称としては生命科学データベース横断検索という名前をつけています。でこのサービスは生命科学系分野のコンテンツを対象にした検索システムで、分子データベースの中の文献や特許状況と合わせて一括検索できるサービスで、対象になっているのは437件のデータベースを対象に、窓口を一つ設けてやって Google のように検索ができるようなサービスです。であとその機能としては、検索キーワードの日英総合、翻訳、これは京都大学の金子先生が作られているライフサイエンス辞書を使わせていただいていて、例えば、日本語の表記で入れたものに対してそれを英語に変換して、同時に英語についても、検索をしてくれるような、機能を持っています。であと、データベースの絞り込みの機能であったり、入れたキーワードに対する類似のキーワードを表示して、サジェッションするような機能も持っています。でよく言われるのが、じゃあ Google と何が違うのかということで、これもちょっと古い、画面なんですけども、例えば、Google でマウスを検索した場合の結果がここに出てるんですけども、実際にはその、ライフサイエンスの研究者が Google でマウスっていう言葉を検索することはないかと思うんですけども、一つの例として見ていただきたいんですけども、Google でマウスと検索をすると、動物のマウスの他に、コンピューターの部品で、装置である例えばマウスであったり、以前今あるかどうか分かりませんけど、マウスというその、コンピューターの会社があったらしいんですけども、そういったものが出てきて、要はその自分が欲しい、ライフサイエンスと関係とない情報も、リストアップされてくると、要は、いらない情報が、入ってきている可能性があるということです。でそれに対して、ライフサイエンス、私どもが、提供している横断検索のサービスというのは、その情報源をライフサイエンスに限っているので、そのライフサイエンスと関係のないような、情報が、Google のように、リストアップされる、特にその上位の方に出てくることがないようにしています。よりその、素早くですね、検索結果までたどり着けるような、ことを目指しているというわけです。で先ほど437件の今データベース、実際日々増えているので、増えていくと同時に中にはちょっともうそのデータベースの公開が終わってしまうものもあるんで、多少その増減はあるんですけども、400件以上のものが対象になっていて、各分野、これごく一部なんですけども、こういったその、代表的なデータベースを含めて横断検索ができるようになっています。じゃあそれではその横断検索を実際に見ていただくんですけども、ちょっとここで最初に言っとくと、ちょっと今日は講習会用に、普段はこのポータルサイトのデータベースの横断検索のところから横断検索に行っていただくんですけども、講習会用にその特別にそのサイトを設けたので、今日はそのサイトを使って実習をしていただきたいというふうに思います。でその講習会用のページは、今ここに書いてある、バイオサイエンス、dbc.jp/dbsearchnew と書いてありますけども、そこを打っていただくのがめんどくさい場合には、先ほど紹介したその motdbhour という形で検索していただいた、この講習会のページがあって、そこにプログラムがあって、ちょっと今回順番が入れ替わってますけども、横断検索講習会用という文字があるので、それをクリックしていただくと、こういった画面が出てくるかと思います。でこれを使って、ちょっと簡単にデータ、この横断検索の使い方についてご紹介をしていきたいと思います。ここまで出てない方いらっしゃいますか？大丈夫ですか？じゃあ実際にどんどん進んでいただいてもいいですし、画面を見て使い方について、ご紹介をさせていただきます。分かる人はどんどんやって試してみる方が、多分習得が早いと思うので、好きなキーワードを入れてやっていただいても構いません。で、この画面今、スライドの方では、
ちょっと簡単に画面の構成についてご紹介します。まあ、直感的に分かると思うんですけども、真ん中にそのキーワードを入力する欄があって、例えばこのインフルという言葉を入れた時に、まあ、その途中で、それに関連する言葉、続く言葉が、まあ、サジェッションされます。で、入力した後ここでデータベースかヒット件数を選択。ちょっとこれはあの言葉として分かりづらい点があるのでこれから紹介します。まあ、どちらを選んでいただいても、まあ、最終的にデータベースにたどり着く該当するデータベースにたどり着く時は一緒なんです。そのちょっと過程が違うということで、まあ、これはどちらでも構いません。ちょっとこれからご紹介をします。で、上の方に、ちょっとメニュー画面のようなものがあって、まあ、トップページに行ったり、あのどういったデータベースがこの対象現在対象になっているのかっていうその一覧を見せたり、あと、ちょっと古いバージョンのインターフェースを、また、引き続き、公開をしているのでその、飛び先があったり、あとモバイル版もあったり、あと英語版、あとこのデータベースのクレジットを見るメニューがあります。で、今ここではキーワードとしてインフルエンザと入れて、で先ほどのこの一番最初のトップ画面のところのヒット検索、ここですね、ヒット検索を選んで検索した例を最初にご紹介します。でインフルエンザと入れると、そこにこれはあのデータベースを私どもの方で、いくつかその分類分けをしていて、ちょっと重複しているものもあるんですけども、そのインフルエンザという言葉が、この各カテゴライズされているデータベースのどこに入っているのかといった、その件数がその右の方の数字として出ているわけです。で、実際にゲノムとか遺伝子とか RNA についての、そのインフルエンザに関係する情報のデータベースの結果を見たい場合には、このプラスのところですね、プラスのところを押してもらうと、中身が開いていって、まあ、さらにその階層化されているんですけども、その中で、機能 RNA という中を見ていくと、まあ、ここのこのデータベースの中でさらに何件入っているのかってことが、分かるようになっています。で、同じく先ほどに戻って一番最初のところでですね、データベースというここの真ん中のところで選択をするところがありますけども、データベースを選んでもらったときにどういった結果が出るかということなんですけども、このデータベースを選んでもらって検索をすると、まあ、直にですね、そのもうデータベース、その例えばインフルエンザが入っているデータベースの、まあ、エントリーといいますか、その、ここのデータベースでどういうふうに使えているのかという、まあ、最終結果のような画面に、まあ、一度でたどり着けることができるということになります。で、今ここでちょっと確認してほしいのは、インフルエンザと入力して日本語で入力していますけども、その英語の、インフルエンザのところを含めてもう結果として出ているって、これはその先ほどもご紹介しましたライフサイエンス辞書を使っていって、英語についても同時に検索をしているということになります。で、実際にもう少しその、じゃあどういったデータベースに、じゃあ実際にどれぐらい入っていたかっていうような、先ほどその最初見せたヒット数みたいなところの画面がありましたけども、そこにまた戻ってみるようなこともできるんですけども、例えばここにナビゲーションバーっていうのがあって、まあ、それを見ていただくと、最初のそのヒット件数みたいなところの選択を、ヒット件数を選択した場合のカテゴリーの情報が出てきて、まあ、同じようなその数値をちょっと後から、どういったカテゴリーのものなのか確認をすることができるような、画面も用意しています。で、実際にそのデータベースどういうふうに使われているのかってことは、個々のその中身を見に行ったときに、まず、そのこのデータベースの中身の文章のどこの部分が引っかかっているのかってことを、色をつけて表示をしています。すみません、ナビゲーションバーって何で出てくるんですか。はい、ちょっとじゃあこちらの方で実際に見てみます。
これなんですけども、これをこの画面ここは出てこないですか？それも出てきますけど、その横に講習会用っていうのも出てくるんですけど。あ、そうですね。今回講習会用に特別にそのデータベースのセットをちょっと絞り込んで作っているので、実際のその画面の方、実は講習会のサイトを設けた理由っていうのは、ちょっと一度にですね、この50名の方がちょっとアクセスすると。ちょっとサーバーの方の、機能、がですね若干ダウンしてしまう恐れがあるということで、ちょっと講習会用 のサイトを設けている。実際にちょっと私が今画面でちょっと実際の本件の方のサイトを見に行ってやってみますけども、そうすると実際にこういう形で、すみません、今回はそのカテゴリーの方もですね、20個ぐらいのデータベースをちょっと絞り込んで検索が、なるべく早く、その講習会の時間もあるので、なるべく早く皆さんに体験していただこうと思っておりまして、400件ぐらいあるデータベースの20件ちょっと絞り込んでですね、紹介していること、ちょっとカテゴリーのところを外して、講習会用というカテゴリーに今ちょっとしちゃっているということ。でちょっと実際に実習のところを見ていただこうと思いますけれども、各自ちょっとやって、見てください。で、分からないところ、回答については、このスライドの方でちょっと紹介をしていきますけれども、ちょっと 2,3 分、各自操作をしてみてください。で、分からない場合にはちょっとこの画面をじゃあちょっと開いておきますので、これを見ながらやってみてください。特にその実習の6番のところであるとか、7番のところ、7番と8番は連動しているのかな、7番と8番についてはちょっと分かりづらい点もあるのでちょっと紹介をしますけど、まずインフルエンザで検索をして、その日英変換機能がちゃんと作動しているかどうかといったことを確認をしてみてください。じゃあちょっと実際にじゃあまた画面にちょっと戻って実際にどうやってやるのかってことを見ていただきます。で、さっき申し上げました通り、これは日英変換事情がちゃんと確認機能しているかってことを確認する実習の例です。インフルエンザで言った場合に日本語でも英語の文でもちゃんと検索ができているかってことを確認してください。で、次に行くところで、その画面の右の方にちょっと画面の構成について紹介してなかったんですけども、実はここのところで先ほどその実習 その7番でしたっけ、6番7番以降のところに関係してくるものがあります。で、今ここでインフルエンザと入れていますけども、この画面のですね、右の方に外部リンクっていうのがあるんですけども、そこに実は J グローバルといったこのデータベースにリンクが貼ってありまして、
今インフルエンザという言葉を使ってその J グローバルというこれはあの JST が提供している科学技術に関係する情報を一括して検索できるサービスなんですけども、特にその、研究者の情報であるとかその文献の情報にたどり着くことができるデータベースでして、例えばこれをクリックをするとその J グローバルというサービスに対してインフルエンザという、検索結果を検索のキーワードを使って検索をする結果が出てきていて、そうすると今 J グローバルというデータベースの中では 4万500件入っていて、例えばその中でインフルエンザに関係する研究者の情報を選び出したいときにはこの研究者という情報を絞り込んでいくと今880件出てきますけども、まあ、こういった形で順番に研究者の名前が出てくるといったその外部にその飛ばす外部のデータベースに飛ばす機能も持っているというようなことを、見ていただいています。で今インフルエンザで、キーワードとして検索をしましたが、ちょっと遺伝子の名前で、検索をしてみたいと思います。でこれはあの、今 SOX2 という遺伝子を使っていますけども、これはあの自分が関心のある遺伝子名でも何でもいいので入れていただいても構いません。で今この SOX2 といった遺伝子を使って、紹介している理由なんですけども、まあ、遺伝子の名前にはその、同じ名前なんだけどもあの別の遺伝子、要は、同名多義語というかその、違う遺伝子なんだけど同じ名前が使われているものがあるといったものがあるので、まあ、それをその区別する場合にどうしたらいいのかということを示すために SOX2 という遺伝子を入れていまして、で SOX2 と入れるとこの右端のところの画面に関連遺伝子で検索とありますけども、SOX2 オーバーラッピングトランスクリプトといったものと SRY というこの SRY といった遺伝子も SOX2 というような遺伝子の別名で呼ばれていることがあるということで今この2つリストアップされているんですけども、まあ、どちらか例えば、一方で絞り込んで検索をしたい場合には、この例えば SRY といったところがこれクリッカブルになっていてクリックをするとその SRY といったものに絞り込んでその結果を、表示することができるようになります。でさらに今、SRY といったものを選んで、データベースを絞り込むと今講習会のサイトでは多分2つ検索結果2つぐらい出ると思うんですけども、そのうちの例えばゲノムネットワークプラットフォームといったものがを選んでこれをクリックすると、このデータベースは遺伝子制御のネットワークの関係を表しているもので、SRY といった遺伝子が、関与している遺伝子制御ネットワークの情報を見に行くことができるといった、事例を紹介しています。で実際今講習会で2つの、絞り込んでいるので検索結果たく、出てきていませんけども、本番の本物の、横断検索ではまずら例えば出てきたときに、各データベースに対して、その SRI が使われている情報を、見に行くことができます。ここまでよろしいですか。であと横断検索についてはあのスマートフォンであるとかそういったその、モバイルの端末でも検索できるような検索ができしやすいような、画面も用意しているので、そちらもちょっと使ってみてください。で3つ目の、サービスなんですけども、データベースの一括のダウンロードのサービスになります。これは私どもその生命科学系データベースアーカイブと名前で呼んでいまして、ちょっと最初の方に申し上げました通りそのデータベースを丸ごと利用したい場合がある。例えば自分の実験データに対して他の実験の結果の情報を表に取り込みたいとかですね、そういった場合そのデータベースの、 その部分的な検索して出てくるものではなくてデータそのものを
ダウンロードして、自分の実験データに、混ぜ合わせたりすることが、その権利の関係も含めてクリアにしている、これはデータベースになります。CSV という形であるとか、その RDF というのは最近その、データベース、表形式の、データベースではなく、その RDF という新しい形式のデータベースの、情報のまとめ方があるんですけども、まあ、その形式にもちょっと、今対応しているということです。でデータベースの、その、利用許諾については、先ほども申し上げました通り CC ライセンスを使って、表示をしています。でそのもうほぼ大部分がですね、表示、継承ライセンス、中にはパブリックドメイン、利用許諾が、特に示されていないもの、制限がないものも含まれています。で現在、まあ、80件から90件ぐらいのデータベースが丸ごとダウンロードできるんですけども、まあ、その内訳、この一部になるかと思うんですけども、こういったデータベースが対象になっています。じゃあ実際にそのデータベースのアーカイブの中身をちょっとご紹介をします。でアーカイブのトップのページ、このポータルサイトのデータベースアーカイブを選んでいただくと、まあ、こういった画面が出て、ちょっとこれ若干古いんですけども、データベースのリストが出てきます。でその見方なんですが、ここの上の検索の窓口があるんで、検索ここでかけられるようになっています。で、もう実際にもうちょっと実習の方に入っていこうと思うんですけども、OpenTG Gates っていうその医薬基盤研の方で、提供しているデータベースがありまして、このデータベースの中身についても、CC ライセンスをつけて、皆さんの方で自由に使えるような形に、なっています。でこのデータベースはちょっと下の方に書いてあるんですけども、170の化合物をラットの個体およびラット人の幹細胞へ暴露した際の遺伝子発現と毒性のデータベースになるんですけども、まあ、その情報を使って簡単な、そのデータの取り出し方をお見せしたいと思います。で実習の例としては、その OpenTG ゲーツから、幹細胞の肥大を示したデータを絞り込んでダウンロードするというようなところを、一つのメインターゲットとしてその例を示したいと思います。でアーカイブの画面、先ほど紹介しました通り、その検索の窓口があるんですけども、そこに OpenTG Gates と入れていただくと、その OpenTG Gates というその名前のデータベースが、まあ、2つあるんですけども、2つに絞り込まれると思います。多分 Open ぐらいまで入れるともう2つぐらい絞り込まれると思うんですけども、そのうちの下のところに、下の方のデータベースをちょっと紹介をします。で上はもう同じ OpenTG ケースなんです。これはその写真のデータベースです。で実際のその実験の結果について、入っているデータベースが下の方なので、まあ、それの方を見ていきます。でそこのそのサムネイルか名前のところ、囲ったところをクリックしてもらうと、こういった画面が出てきます。でこれはそのデータベースの、紹介のページになります。そのカタログの情報と若干似た情報の提供の仕方になっていますけども、どういった名称で、作成者が誰でとかいうような、情報が入っていて、右の方にはその利用許諾の情報が入っていて、ここでは CC 表示継承といった CC by SA といった情報、利用許諾のもとで、このデータベースが利用できるということです。でその、今のところ利用許諾のところをクリックすると、詳しい説明が、利用許諾のページがあるので、それを確認して実際のデータを皆さんは使ってもらうということになります。で、次にこのダウンロードというところがあるので、このダウンロードというところを押すと、まあ、すぐダウンロードが始まってしまうわけじゃなくて、ワンクッションありまして、どのその OpenTG Gates というデータベースの中もいくつかのテーブルがあって、そのうちのどれをダウンロードしますかといった一覧が出てきます。ですぐそのデータをダウンロードした場合には、URI があるところ、ZIP 形式のものを押していただくと、ダウンロードできますし、データの中身をちょっと確認をしてからダウンロードした場合には、検索ダウンロード
検索&ダウンロードというところがあるので、ここについてそれを見て、データの中身を確認してからダウンロードすることがもできます。で、今回の例では実際そのデータを見ながらダウンロードする例をご紹介します。で、ここで、検索&ダウンロードのところの、病理情報という項目があるので、それ、病理情報のデータベースの中身を見ることをします。で、それを選んでもらうと、まあ、こういったその表形式の、データのが、確認できるかと思います。で、まあ、各カラムについてちょっと簡単に見ていくと、まあ、ID があって、これ暴露した化合物の情報があって、病理所見としてどういった所見があったのかといったことと、あと、オーガン、どの機関でのデータなのかといったことが、分かると思うんですけども、ここで例えば、まあ、肥大といった言葉、ハイパトロフィーという言葉を入れて、その中の、まあ、これはあの選ばなくていいんですけども、どのカラムのところを選択するのかってこともできるようになっていて、ダウンロードする場合にはオールっていうのがあるので、このオールを押すとダウンロードが可能になります。で、絞り込んだ結果を得たい場合には、セレクティッドバイ CSV というボタンもあるので、まあ、これをまた使っていただくと、その、まあ、絞り込んだ結果についてのみダウンロードすることができるようになります。で、一番この表では右の方に、イメージのボタンがあるんですけども、それをクリックしてもらうと、この画像の情報をですね、若干そのちょっと下のところを選んでもしまうと、その大きい情報がダウンロードされてしまうので、今回はちょっと遠慮してもらいたいんですけども、サムネイルの部分をクリックすると、まあ、拡大した情報を一応確認することができます。で、今どんな、例えばカタログの情報、アーカイブの情報がよく使われているのかってことを確認する利用状況っていうのを確認したい場合には、ちょっと最初に戻りますけども、トップ画面の一番上のメニューのところに利用状況っていうのがあるので、この利用状況のところを押してもらうと、まあ今どんなデータベースが、その順番、トップ3だけ出してるんですけども、トップ3がどんなデータベースになるのかってことが分かるようになっています。で、今ちょっとご紹介したのは、そのアーカイブのデータの利用者の立場からなんですけども、このデータベースを実際作っている方、からデータベースを私ども、帰宅という形でお預かりすることができます。で、その流れについて今このスライドで、表しているんですけども、もしそういったあの自分でデータベースを作られていて、私どもの方にデータベースを、預けていただける方がありましたら、この流れに沿って、データベースをお預かりいたしますので、担当者、下の方に書いてあるんですけども、担当者までご連絡ください。で、あとちょっともう時間もあれなんですけども、最後その、私ども最近始めたデータベースで NBDC 人データベースというサービスを始めました。で、これは、やっぱり人に関係するデータの場合ですと、アクセス制限など、まあ、必要になってくるということで、まあ、そういったものに対応したデータベースを新しく去年の10月から運用しています。で、人データベースの入り口としては、そのポータルサイトのNBDC 人データベースというのがあるので、そこから入っていただきます。で、人データベースの基本方針ですけども、人に関係するあらゆるデータが対象になります。それはシーケンスのデータであったり、表現型のデータであったり、要はその、プライバシーに関わるような、要はセキュリティが必要なデータに対しては人データベース において、公開できるものは公開するというようなことをしています。で、目標としましては、シンプルで分かりやすいルールを、作ることを目指していまして、そのデータの二次的利用を促進をしています。で、私ども受け入れるデータっていうのは匿名された情報のみです。
で、より詳細な情報については共同研究でここでやってもらうということを、考えています。で、データの提供とか利用に関係す、関する審査は NBDC が、行っています。で、提供者の要望はできるだけ受けるようにします。で、分類とか公開時期、まあ、制限事項についてはここにまた、相談ということになります。で、あとやはり、あと社会の理解や、いろんなその政府から出される指針の変更に応じて柔軟に、まあ、そのルールの方も対応していこうというふうに、考えています。で、この人データベースについては、そのデータを公開する器の他にですね、ガイドラインであるとか、そのデータベースの格納の仕組みについてもいろんなツールの方を今準備を進めています。で、大きく分けますと、人データベースについては、この3つのデータの種類がありまして、オープンデータと制限公開データと、公開待機のデータというふうに分かれます。で、オープンデータというのはウェブ等から制限なく、公開されているもので、集団の統計値であるとか、特定の個人由来ではない、資料の解析の結果は、特に制限をなく、ご利用いただけます。で、それに対して制限公開データというのは、まあ、個人の特定、まあ、個人に特定される、匿名された情報しか扱ってないんですけども、匿名、個人の情報にたどり着く可能性のあるようなものについては、個人ごとの情報として制限公開といったちょっと縛りを入れて、制限公開ということをさせていただいています。あと、公開待機のデータっていうのは、例えば論文を執筆するであるとか、まあ、特許を取るとかですね、その期間を、もし必要に応じて、取らせていただいているというようなことになります。で、これがデータ共有の仕組みなんですけども、まあ、NBDC の組織がありまして、その下に中に運営委員会がありまして、まずその中にデータ共有分科会というのがありまして、そこで人データのガイドラインであるとか、人データ取扱いのセキュリティガイドラインというものが、まあ、策定されます。で、それを受けて人データ審査委員会というものがありまして、データの提供者は、要はその実験結果をデータベースに登録したい方はデータの申請を行うわけなんですけども、その時にインフォームドコンセントとか倫理審査での各機関におけます承認が前提になりまして、それに対して私ども NBDC の審査委員会の方で承認をすると、データの方が人データベースに入っていくということになります。で、特にそのデータベースに格納する一つの皆さんの目的の一つは、論文に、出すといったときにその、ID が必要になるということで、その ID を付与するといったところが、まあ、メリットになるかと思います。で、一方でそのデータを利用する方は、先ほど申し上げましたオープンデータについては特に制限なくデータの、閲覧ができるわけなんですけども、制限データに対しては、NBDC の審査委員会に申請をして承認を受けて、まあ、アクセスができるようになると。で、さらにそのアクセスした、利用した状況について報告をしていただくことを求めています。で、これは人データベースの、まあ、どういったその制限公開を、制限公開データについてはどういったセキュリティをしているかということなんですけども、基本的には、所属機関内の欄の中でのみ情報が、まあ、両方見ることができて、特に、ものによっては、より高い、レベルでセキュリティを保っていて、例えば入室管理等をするといったデータについても、用意をしています。で、ちょっとですね、時間の方がだいぶ来てしまっていますけども、残りの資料の方はまた見ていただきたいと思います。統合、NBDC で公開しているさまざまなサービスについて、このポータルサイトから見ることができるんですけども、統合テレビ、これはあの中にはもう、ご存知の方もいるかと思うんですけども、データベースの使い方であるとかツールの使い方、バイオマティクスのツールの使い方を動画で紹介するページです。
で、あとライフサイエンス新着論文レビューといったその日本語による英語論文の解説記事が、CC BY という形で公開をしています。であるいはライフサイエンス領域、融合、レビューといったものは分野とか領域を対象としたこれも日本語のレビューでして、これも同じように CC BY で提供しています。でデータベースのこれからのまた、先ほどのそのデータベースの遠隔の続きなんですけども、2011年に JST の中で NBDC という組織ができた後、今取り組んでいるのがですね、各省庁間でまとめていた、各省庁の中で、持っていたデータベースの統合を、まあ、各省庁で進めていたんですけども、それについてもさらに、全体を取りまとめていこうというような取り組みをしていまして、文科省、経産省、農水省、厚労省で統合が進められていたデータベースをさらに、NBDC の方で、取りまとめて統合を進めていくというような取り組みを、進めて、今後もいくということになります。ちょっと時間の関係でちょっと駆け足になってしまいましたけども、まあ、NBDC の取り組みについてご紹介いたしました。もしご質問等あるでしたら休み時間にまたお受けしますので、よろしくお願いいたします。